皆さんこんにちは。さあ始めよう LT スパイスの時間です。今日は信号源としての電源パルスについてお伝えしたいと思います。まずはこちらのコンポーネントから、ここに VO っていうふうに入れまして、電源を選択します。そして G のキーを押しましてグランドを置きます。そして F3 のキーで線を引きまして、そして F4 のキーでアウト、こういったシンボルをつけます。これで電源の回路は出来上がりです。次にすることはこちらを右クリックして、ここに電圧値 5V とか 3.3V を書き込めば、これで電源は出来上がるわけなんです。ですけども今日はそうではありません。このシンボルを右クリックして、こちらのアドバンスドを選択してください。このようなダイアログが出ます。そしてこちらにあるメニューの中からパルスを選びます。右側の今まで 5V とか数字を書いていたところはもうそのままブランクにします。パルスを選択しますと、このように設定のダイアログがまた追加で出てきます。こちらにいっぱい何か説明名称が書いてますね。 V イニシャルとか V オンとか、そして T ディレイ、T ライズ、T フォール、そして T オン、次に T ピリオド、そして最後に N サイクルっていう風に書かれていますね。今は全部何も入っていません。それでは何か数字を入れてみましょう。 V イニシャルは最初の電圧です。多くの場合0ですよね。そして V4 は到達すべき電圧です。ここでは 3V にしてみましょうか。そして次の T ディレイ、V イニシャルから V オンになるまでの遅れ時間ですね。信号として使いますから、1秒とか2秒とか、そういう大きな単位もあるかもしれませんけども、ここは小さく1ミリセックっていうふうにしましょうか。1ミリセックは 1M と書きます。で次に T ライズ、立ち上がりですよね。立ち上がるための時間、つまり0から3になるまでの勾配になるわけですね。ここでは2ミリセックで立ち上がるというふうにしてみましょうか。今度は逆に T フォール、3ボルトになってからまた次0ボルトに戻る時がある場合、ここにはどれぐらいで戻りますかっていうふうなことを書くわけです。ここは早く 0.5 ミリセックってしてみましょうか。いささか設定していく順番が逆のように思わないでもないんですが、この次の T オンっていうのはこの2つ前の T ライズで 3V になってからどれぐらいの時間オン時間保ちますかっていうことなんですね。ここでは 5mSというふうにしてみましょうか。次はですね T ピリオド、これはですね今ここで0から3になって、3から0に今戻るわけなんですね。 T オンの時間が 5mSですから、オンの時間が過ぎるとその一つ上の T フォール時間 0.5mSでまた0に戻るわけです。そうしてその次繰り返すまでの周期をここに書くわけですね。ここでは 10mSっていうふうに書いてみましょうか。次はこの T ピリオドを何回繰り返しますかっていう、そういう設定なんですね。ここでは3回繰り返しましょうっていうふうにセットします。これで全部パラメータをセットしたわけなんですけれども、毎回これ全部セットしなきゃいけないということはないんです。まずはこれでやってみましょう。スペースバーを押して全体の回路図を見ます。そしてシミュレーションのボタンを押すとトランジェントシミュレーションの時間を聞いてきます。インターバルが10ミリセックで3回やるので30ミリセックで、その前に1ミリセックの休み時間があるんですけども、全体は40ミリセックもあればいいということになります。で時間としては40ミリセックというふうに指定します。
シミュレーションが終わりましたので、このアウトを鉛筆マークにして選択してみます。どうでしょうか。期待通りの波形になっているでしょうか。時々ですね、この上の線がグラフのこの枠と重なって見えにくい時があるんですね。まあ、ですから私はこのスケールを右クリックして上限を少し上にします。 4V というふうにしましょうか。そうするとこういうふうになって見やすくなります。まあ、そしてですね、次シミュレーションするとまた元に戻ってしまいますので、このグラフのペインをクリックした後、ファイルからセーブプロットセッティングっていうのを選択します。まあ、これでこの状態の画面のサイズを覚えています。例えばもう一度シミュレーションした時にグラフのペインをクリックしてスペースバーを押すと元の状態に戻ります。まあ、さてもう分かりきっているんですけども、確認してみましょう。それではここをダブルクリックしてカーソルを2つ出します。このようにですね。そして最初の部分、ここ1ミリセックから信号が0から3ボルトに向けて変化しています。そして変化の終了までの時間が2ミリセックということですね。ここで記述しているこの2ミリセックですね。そしてここの3ボルトになっている区間は定義では5ミリセックということでしたね。こんな風にしてこの2つのカーソルの差分の時間がここに出ていますね。 4.9 ミリセックというふうになっています。で、次に立ち下がる時の時間は 0.5 ミリセックっていう風に定義しましたので、ここの立ち下がりまでの時間 0.5 ミリセックということになりますね。そして周期は10ミリセックだという風に定義しましたので、これ全体も少し小さくしましょう。マイナスマイナスっていう風に全体を小さくして、これでスケールを合わせます。まあ、そうすると、縦の軸が合いますので、周期というのはここの1ミリセックから次のまた同じところまでのここの時間ですね。こんな風にグラフの中をカーソルで探していきますとね、なかなかいいところが見つからないです。今ここで 9.9 とかって出てますけども、こういう時にいい方法が一つだけあります。右クリックをしてこのビューからマークデータポイントを選択します。ここに新しく点が出ました。そしてこのカーソルの数字が出ている状態にして、キーボードの矢印キーで右左という風にこういう風に押していくんですね。そうするとこのデータポイントのところをジャンプしますから、しっかりきちっとした位置に合います。そしてこちらのカーソルも1番を選択した状態でこういう風にするときちっとしたところに出ます。見ますとちゃんと差分が10ミリセックっていう風になっていますね。まあ、最後にこの T ライズ時間とフォール時間に0を入れますと本当に0時間になるかと言いますと、そうではないんですね。ちょっと試してみましょうか。こちらに出ていますけども、一見立ち上がり時間も立ち下がり時間もまあ0になったように見えるんですけども、これどんどん拡大していきますね。どうでしょうか。ほんの少しだけ幅を持っているのが分かります。まあ、ここを0にセットしてもこの時のコンディションに合わせて、まあ、適当に決められた数値でこういうふうに立ち上がり立ち下がり勾配が決まるというふうなことを覚えておいてください。今日はここまで。皆さんチャンネル登録もよろしくお願いします。